の皆さんこんばんは。今夜はここ広島市民球場から広島対ヤクルトナイトゲームの模様を実況川木直樹でお送りしてまいります。カープの先発は大竹、対するスワローズの先発は左の村中となっています。さあ間もなく試合が始まります。さあ注目の立ち上がり、スワローズの攻撃、先頭バッターは川島、投げた縦のスライダーはストライク、1球目ストライクから投げた、ワンボール。第3球を投げました、外際どいボール、投げましたストレートはボール、インコースへ、ワンエンドスリーから投げました、際どい球選んでフォアボール。先頭バッターにフォアボールを与えます。右バッターボックスは2番田中、速球はストライク、まずは外角高め、初球ストライクから投げました、直球ストライク、外角高め、早くも追い込まれています。足が上がって投げました、速球ボール、アウトコース際どいところ、外角際どい球ボール、ランナースタート、打ちました、ヒットエンドラン、インハイ、ストレート外れてボール、ツースリー、打った、セカンドへ送る、二塁アウト、ファーストはどうか、一塁もアウト、ダブルプレー、カープいい守備を見せました。さあ1球目高め、ストレート決まってストライク、ワンナシン、第2球を投げた、直球打った、ボールを取って一塁送球アウト、これでスリーアウト。大竹、今日はまずまずの立ち上がりです。スワローズスコアボードにゼロの文字が入ります。これからカープの攻撃に入ります。トップバッターは天谷、第1球を投げた、スライダーはボール、第2球を投げた、打ちました、セカンド横飛び、センター前のヒットになります。さあノーアウトで先制のランナーが出ました。投げました、一塁送球、ランナー二塁に進みました、ワンアウトランナー二塁に変わります。そして右バッターボックスにはアレックス、フォークボールストライク、ワンストライクノーボール、投げました、打った、打った、セカンド取って一塁送る、アウト。バッターは4番栗原、さあ初球速球ボール、まずはアウトコース低め、1球目ボールから投げました、膝元変化球ストライク、第3球を投げました、まっすぐ決まったストライク、バッター追い込まれました、外角低め打った、宮本待って取る、送球がそれた、一塁アウト、ランナー三塁に残塁です。1回が終わって0対0カープ、この回チャンスを生かせませんでした。これからスワローズの攻撃に入ります。この回の先頭バッターはガイエル、縦のスライダーボール、ワンボール、さあ2球目ちょっと抜けました、危ない球、第3球を投げた、打った、伸びる、まだ伸びる、まだ伸びている、ライトセンター見送った、ホームランだ、ホームラン、ホームランです、先制ホームラン、右中間スタンドに叩き込んだ、ストライクを取りに行ったところを狙われました、大竹打ち砕かれました。バッターは5番リグス、村本直球ストライク、まずは初球決めてきました、1球目ストライクから第2球を投げた、打った、少し詰まっているか、アレックス前進ヒット、さあこれでノーアウトランナー1塁、真ん中にストライク、ワンストライクノーボールです、速球ボール膝元へ、ワンストライクワンボール、投げた、低めギリギリいっぱいストライク、さあ追い込まれました、スリーバントファルボール、宮本スリーバント失敗、これでワンアウト、ランナーは一塁変わりません。右バッターボックスは7番飯原、
ワンボールから投げました。刻むと直球ストライク。速い球できました。第3球を投げました。外角低めいっぱいストライク。大竹追い込んでいます。投げました。外角低めいっぱいの三振。右バッターボックスは8番福川。初球引っ張った。手応えは十分か。レフト見送った。ホームラン。ツーランホームラン。レフトスタンドに叩き込んだ。初球をうまく捉えました。3対0。スワローズリードを3点に広げました。アウトコースわずかに外れてボール。投げました。ボール。村中よく選んでいます。ノーツーから投げました。ボール。直球外れました。またインサイドの球。ノースリーから投げた。ここは選んでフォアボール。大竹ストレートのフォアボールを与えます。打順は1番に帰って川島。これが2打席目になります。直球決まってストライク。打った。ファーストへアウト。スリーアウトです。2回の表が終わって3対0。スワローズまずは先制しています。これからカープの攻撃に入ります。この回のトップバッターは前田。低めいっぱいストライク。フォークボールを使ってきました。第2球を投げた。速球見送ってボール。第3球を投げた。直球ボール。高め。第4球を投げた。速球はストライク。外角低め投げました。内角ボール球打った。ヒット。ボールは中継。カープ先頭バッター出塁です。変化球ストライク低め。初球ストライクから投げました。ストレート決まってツーナッシング。投げました。打ちました。セカンド取りました。これでワンアウト。ランナーは一塁変わりません。バッターは7番ソヨン。直球外れました。さあ2球目。変化球ストライクインローへ。さあ3球目。まっすぐ決まったストライク。伸びのあるストレート。追い込んでから投げました。第5球を投げました。アウトコース高め。空振り三振。バッターはオープンスタンスの石原。第1球を投げた。低め打ちました。取ってアウト。3アウトチェンジ。結局1塁残塁で終了です。2回が終わって3対0。スワローズ3点リードは変わりません。スワローズこの回は上位打線から始まります。先頭バッターは2番田中。今日2打席目。お外れました。これはわずかに高いか。さあ2球目。インコース。シュート外れてボール。ノーストライク2ボール。第3球を投げた。直球ストライク。インローへ。次は4球目。投げた。速球ボール低め。第5球を投げた。低めの球打った。ピッチャー取りました。田中ピッチャーライナーに乗りました。バッターは3番青木。初球打ち引っ張った。ファウル。さあ次の投球です。高め。速球外れてボール。投げました。速球はストライク。低めストレートで押してきます。投げました。アウトサイド。判定はボール。打った。ボールを取った。一塁アウト。バッターは4番ガイエル。さあ初球引っ張った。ライト見送った。ホームラン。ソロホームラン。ガイエル今日これが2本目のホームラン。右バッターボックスは5番リグス。ファーストリグス。投げました。ボール。インサイドわずかに外れた。ノーストライクワンボール。ボールワンから投げました。カーブはボール。リグスよく見ています。第3球を投げました。カーブ決まったストライク。際どい球。
投げました。縦のスライダーボール低め、ボールカウント 1-3。 第5球を投げた、打った、センター右抜けていった、ボールは中継、二塁へ、二塁セーフ。リグスライト後方へのツーベースヒット。そしてバッターは宮本、ショート、ストレートボール、まずはアウトコース。さあ次の投球です。変化球ストライク、アウトコースへ、ストレート打った、ヒット、センター前ヒットになった、本塁へセーフ。スワローズさらに1点追加、宮本タイムリーヒット。ここでタイムがかかります。大竹、5番青木、今日2番手としてマウンドに上がります。ピッチャー大竹代わりまして、ここでバッターは飯原、これが2打席目になります。お、外れた、胸元際どいところ。さあ次の投球です。膝元変化球ストライク、スライダーを使ってきました。ワンエンドワンから投げた、打ちました、天谷前に出る、ヒットになります、本塁送る、セーフ。スワローズさらに1点追加、飯原タイムリーヒット。右バッターボックスは8番福川、キャッチャー福川、インコース詰まらせた、石原落下点に入った、ファールグラウンドで取りました。3回の表が終わって6-0、スワローズこの回も3点を追加しています。カープこの回の攻撃はラストバッターから始まります。先頭バッターはピッチャー青木、アウトコース低めいっぱい、ストライク、投げました、フォークボール外れました、投げました、ボールツー。さあ4球目、アウトコース直球ボール、ワンエンドスリーから投げました、打った、流し打ち、三遊間ライナー破った、青木二塁を狙う、ボールは中継のサーブ、二塁へ、二塁タッチアウト、ワンアウトです。打順は1番に戻って天谷、今日2打席目、1番センター天谷。さあ初球ボール、アウトサイドわずかに外れた、第2球を投げました、直球ボール、第3球を投げました、直球ストライク、ストレートでグイグイ押してきます。ワインツーから投げました、打ちました、バットの先、ファーストよくアウト、バッターは2番東出、これが2打席目になります。第1球を投げた、落ちる球ボール、インコース際どいところ、外れたボール、東出集中しています。第3球を投げた、ボールインサイドへの変化球、ノーストライク3ボールです。ノースリーから第4球を投げた、ストレート打ちました、ファールボール、投げた、インロー打ちました、ガイエル前進、ライトボールを掴んでアウト、スリーアウトチェンジ。序盤終わって6-0、スワローズ6点リードは変わりません。ゲームは中盤4回に入ります。先頭バッターはピッチャー村中、アウトロー際どい球ボール、投げました、スライダー決まって、ワンエンドは外角いっぱい、投げました、外際どいボール、ワンツー、投げました、打った、セカンド掴みました、村中セカンドライナーに終わりました。打順トップに帰って川島、今日3打席目。さあ初球内角低め打ちました、ふわっと上がってどうだ、落ちるか、前田前に出る、川島これで2打数の1安打、一塁牽制球を送ります、セーフ、投げました、打った、センター前ヒット、田中今日初めてのヒットを放ちました。ワンアウトランナー一塁二塁に変わります。そしてバッターボックスは青木、今日3打席目、外角低めいっぱいストライク、投げました、打ちました、飛びついた、ヒット、二塁ランナー三塁蹴ってホームへ、ホームへ、セーフ、スワローズさらに1点追加、青木レフト前へのタイムリー、ワンアウトランナー一塁二塁に変わります。ここでバッターボックスはガイエル、
さあ2球目カーブ決まってストライク、際どいところ、ストレート見送ってボール、ガイエルよく選んでいます。ストレートはストライク、外角高め、追い込んで投げた、低めいっぱい見逃し三振。さあ追加点のチャンスにバッターリグス、さあ1球目インサイドついてボール、ワンボールから投げた、カーブはストライク、インローへ、投球3球目スライダー外れてボール、これもインコース、バッティングカウントから投げた、直球見送ってボール、リグスよく見ています。次が5球目投げた、チェンジアップはストライク、ランナー一斉にスタートします、打ちました、ファウル、ランナー自動的にスタート、あと打ち上げた、切れていきます、ファウル、ピッチャーに多く球数を投げさせています。ランナー自動的にスタートします、外角打った、ぐんぐん伸びていく、見送った、ホームランです、スリーランホームラン、バックスクリーン左、10対0、スワローズリードを10点に広げました。バッターは6番宮本、第1球を投げました、直球ボール、まずはインコース、